今日の企画は殴った時の効果音全国統一熟施設要は効果音つけるとしたら殴った時だと思うんですよね、絶対に誰もが。それをちょっと検証していきたいと思います。男女問わず不良のパンチでもつけてもらうので何でも負けます。大丈夫ですか？はい、M ですか？ M です。ド M ですか？ド M です。やっていきましょう。殴れますか？人いきましょう。じゃあこれド M なんでどこでもいいんで。あデュクシーって言ったね。ガチでやっていいです。ガチでいいです。その代わりちゃんとガチで効果音も出してなくて。はい、お願いします。あーバーン。ガチでいきます。それならガチでいきます。それはねデクスちなみに今なんて言いました？デュクシー。もう一回今殴れってなかったです。殴りたいですよね。なんて言うの？デクス本気でいいんだよ。あれですか？いきます。バンでしたね。ちなみに殴りたいところある？こめかみっすか？こめかみこめかみをつける腹だ。じゃあちょっと俺がドーン。効果音どころじゃないね。殴った時にドーンって音出ると思う。右手でこう来ればちょうどいきます。勝ち。助走やめて。助走しないで。これにいてよ。ドカン。全員頭悪いってことでね、ペルー人の2人を捕まえました。可愛いね。殴ってもらえる。この時はちょっと趣旨が違います。超マンスティア何？ドマオスティア。ドマンオスティア。そうだった。チャンネル登録だけしといて。はい。またね。はい、お疲れ。